その後、また1尾ばらしましてですね、結構いいサイズ。その後、こういう、ちょっと、普段こう石を投げて遊ぶようなちょろっとしたところなんですけど、そこで、コパヤマメ出ましたね、2尾目。いや、濁ってても夕の集めで、あとこの、小さいながらももう婚姻色出てますんで、もう完全に秋のパターンで、少しでもこういう縁に近いところに魚が集まってきてる印象がありますね。